選手が選ぶこのプレーを見よ。昨シーズンのプレーを南葛 SC の選手が自ら解説する新企画、記念すべき第1回はこちらの方。はい、南葛 SC20 番佐々木隆太です。じゃあ僕が選ぶベストゴールは関東リーグ後期6節のベントゥーラ戦のゴールです。エリア内3人岡田に収まるか、シュートゴール、佐々木隆太のダイレクトボレー。でこの試合は多分怪我から復帰して2回目の出場かなだったんで、まあ、残りの15分ぐらいから出たんですけど、左サイドから右サイドに展開されて、ストップ、まあ、ヒロシが右サイドでボールを持った時に、最初に去年のシーズンは結構ヒロシがよくペナ外から左足でゴール取るシーンも多かったし、まあ、シュートのパンチ力もあったんで、まあ、ゴール自分でゴール狙うってよりはポストプレーに入ってヒロシが縦パスもらって壁になって、もう一回ヒロシに落としてヒロシがシュートを打つっていうのをイメージしてたんですけど、ヒロシがここをちょっと大きく切り返して中に入ってきてクロスっていう選択をしたので、ちょっとすぐゴール前に入るような動きをしました。ストップで、ヒロシからのセンタリング型岡田翔平の方に向かってって、まあ、少しボールが高かったっていうのと、直接シュートは打てないだろうという体の向きだったので、その時に翔平がちらっと僕の方を見えたのが分かったんで、翔平からボールを落としてもらうような動きに変えました。で少しボールは高く上がったんですけど、ボールが上がった時にもシュートっていうのは決めてて、基本的に逆サイドのサイドネットを狙うようなつもり で高さは特に決めてなくて、サイドの方に蹴るっていうので、あとは吹かさないようにボールをきちっと待って、インパクトだけをちょっと意識して最後シュートまで打ちました。そしたらまあすごいいいとこに飛んでて言えつないっすね、ゴールが入った。この後期連戦の2戦目だったんですけど、その前の試合が引き分けてしまったんで、この試合を落とすと結構チームの流れが左右されるような試合だったんで、まあ、このタイミングでこの時間でゴールできたっていうのは、まあ、シュートもそうですしタイミング的にも良かったかなと思います。以上。あ、ちょっと第1回ということで右も左も分からずちょっと難しかった、まあ、でもこんな感じで、多分第2回3回とやっていくんで、またこの企画に呼ばれるように頑張っていかないといけないんで、また南葛 SC もそうですけど私たちの応援もよろしくお願いします。で最後に実は南葛 SC LINE アカウントを、まあ、作ったで今年から力入れようということで、すごい友達を増やす活動をみんなでしてるんで、南葛 SC を応援してくれる方はぜひ登録していただけると嬉しいです。